こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。世界初リチウムイオン電池搭載潜水艦が日本で引き渡されたのも記憶に新しい。それを南側の豪州は見ているのかどうかというと、結論から日本の潜水艦を購入しておけばよかったと後悔の声が多いだろう。そう、今豪州は潜水艦計画を実行中で、未だ設計段階までの初期段階。日本と仏が入札で競ったのは一昔前と感じた。だが、まだ自国建造計画が進んでいない。それは、仏ばかりが悪いわけでなく、大きな同盟国などの要望が出てきて、それにどう対応できるかを模索している状況だ。仏と一度建造計画を結んでいるため今さら、日本の潜水艦計画を選んでいれば、リチウムイオン電池搭載潜水艦を所有できた。では、気になる豪州と仏の動向を見ていこう。米国も何やら絡んでいるみたいだ。2016年4月にフランス提案による次期新型潜水艦の導入を決定していた。オーストラリア海軍だったが、2020年1月にはオーストラリア国防省がこの計画自体を撤回する可能性があったと報じられるに至った。このニュースは一時期オーストラリア海軍の次期潜水艦計画の有力候補だったとも言われた日本にとっても少なからぬ驚きをもって伝えられたが、これが再び日本の潜水艦輸出へと回帰することにはつながらないだろう。オーストラリアでこのような報道がなされた背景には、その時期潜水艦アタック級の計画自体が遅延していることへの不信感が根底にあると考えられ、さらに当初の予定より大幅に膨れ上がった費用的問題が大きいと考えられる。もともとフランス湾では同国のシュフラン級原子力潜水艦をオーストラリア向けの仕様である通常動力型に置き換えるとしたものであり、当初12隻で約4兆3000億円の費用と見積もられたものが約6兆円にまで高騰、実に1隻あたり約5000億円にも相当している。これは日本の海上自衛隊の総流型潜水艦の最新鋭艦、東流が約690億円の調達価格であることを考えれば、単純比較はできないとはいえ、どれだけ高額なのかは一目瞭然と言えるだろう。さらに、このアタック級は導入からなんと2080年までの運用のコストが別途約11兆円近くも必要となると試算されており、その金額の大きさもさることながら、今後50年以上も現役足りえるのかと不思議に思わざるを得ない。こうした点から、当のオーストラリアでもこのアタック級潜水艦計画に疑問を呈する声が上がっており、費用面、時間面の大幅な計画との乖離が、
今回のこうした報道につながったものだと考えられる。そもそも、地理的に見て、オーストラリアは、日本と同じような海に、四方を囲まれた国とはいえ、第二次世界大戦後から現在まで、深刻な外敵の存在に、さらされてこなかったという、ある意味恵まれた環境にあったとも言える。オーストラリア海軍の現在の潜水艦であり、このアタック級潜水艦の前級となるのはコリンズ級潜水艦だが、こちらもスウェーデン海軍の通常動力型潜水艦をベースに排水量を3000トン前後まで大型化し自国建造したものだ。このコリンズ級潜水艦は一番艦が1996年に、最終となった6番艦が2003年に就役しているが、それでももうすでに20年近い年月が経過しており、計画通りにアタック級が就役したとしても、それは2032年と、まだまだ先のこととなる。オーストラリアは、コリンズ級潜水艦についても、自国内建造を行い雇用や、メンテナンスをすべて担う艦としていたが、潜水艦の機能として必須である静粛性に、難がある上、未稼働状態が多く、信頼性にも不安があると見られていた。それでも、まがいなりにも、今日でも運用されているのは、先に挙げた深刻な外敵にさらされていなかったことと、そう簡単にオーストラリアが希望する通常動力型で長期の航行が可能という条件を満たす潜水艦が見当たらなかったためだろう。本来であればイギリス連邦の一国であるオーストラリアは、イギリスが通常動力型潜水艦を建造していればそこから調達することを最優先に考えるのが最も合理的で容易な方法だったのだろうと感じられる。しかし、これも現実には存在しなかったため、オーストラリアは前述の通り、スウェーデンの潜水艦をベースとしたコリンズ級潜水艦を建造せざるを得ず、その稼働、運用に支障をきたすという失敗を犯してしまった。今回のアタック級潜水艦の計画にあたっても、この苦い経験は、教訓とはなり得ず、ドイツ、日本、フランスの候補の中から吟味して選択したはずだった。それは、計画遅延や費用面で、大きな問題を抱えたまま実現が危ぶまれている。そもそも、オーストラリアは、最大の貿易相手国が中国となって久しく、国の経済運営という観点からも、日本以上に中国に多くを依存しており、中国が不快感を示しかねない日本製の潜水艦導入は、絵に描いた餅だったとも感じられる。それでも、潜水艦に搭載する兵器システムはアメリカ製が中心となることもあり、アメリカがその点から日本製の潜水艦を推薦していたことで、一時的には有力候補として浮上してきたものの、
完成品の輸出しか行わない日本は、やはり戦外となった。ここに来て、急速に南シナ海をはじめ、軍事的なプレゼンスを拡大する中国に対し、オーストラリアでも警戒する言説も聞こえてくる状況だが、日本から見る以上に両国の関係性は深く中国を刺激するような選択をすることは難しいようだ。その点で現実味を帯びてきた中国の武力侵攻から逃れようと潜水艦の斡旋については当てにならなかったアメリカに業を煮やし、台湾が必要に迫られて自国での潜水艦建造に踏み切ったのと比べれば、オーストラリアはまだ危機感が薄いとも思える。